佐賀県産冷凍網海苔の4回目の入札会が佐賀市で開かれました。平年に比べて枚数は少なく、販売額は前回に続き昨シーズンを上回っています。今シーズン7回目、冷凍網海苔では4回目となる入札会には今シーズン2番目に多いおよそ1億7000万枚が出品されました。海況の回復が見られ、黒い海苔が出品されたものの、シーズン終盤ということもあり、出品枚数は前回よりも2800万枚ほど減っています。今回出品された海苔は業務用や加工用が中心ですが、平均単価は14円50銭と昨シーズンの同じ時期より5円ほど高くなっています。今日の販売額はおよそ24億6300万円となり、昨シーズンのおよそ 111.6% と依然として海苔不足の影響で高値が続いています。生産者の方も要するにモチベーション、単価が高い分モチベーション上がってますんで、今後も色のある海苔はですね、じゃんじゃん取っていくと思いますんで。今シーズン累計の販売枚数は8億200万枚余りと前年の半分ほどにとどまっていて、県有明海漁協は10億枚は超えたいとしています。ただすでに海苔網を撤去した漁業者もいて、現在全体の網の数は通常の7割ほどになっているということです。